攻撃で第2クォーター始まりました。早速インサイドを使っていきました。名古屋としては結構あの嫌なやられ方ですよね、はい、今のはね。そこの3来ました。エサストンからそこを持っていきました。さあここは青葉だった。ここで斉藤周りを見て落とした。そこはよく見えてますね、はい、そして ここからですもんね。そうですね。いや苦しい時にこの斉藤匠のプレー前田。ああここでまたターンオーバー。今度は誰だ。エサボンだ。そしてサボンだ。1人に入る前のところですよね。ここでドリブルついた瞬間のところ、はい、ずっと狙ってるんですよね。で伊藤からですね。伊藤でしたね、失礼しました。伊藤からエサトンの祖母という、はい